12日時刻は8時になりました。 Tease4 です。はい、どうもこんばんは。はい、1ヶ月ちょうど1ヶ月経ちました。ちょうど1ヶ月ね、はい、暑いね。今日暑かったね。暑かった。蒸し暑いね。午前中雨降ってたのにね、うん、暑かった。まあやっぱり暑い時は体力落とさないようにやっぱり辛いもんね、しっかり食べて。辛いもいいね、食べたいね、うん。でも辛いもんといえば、そういえば担々麺だね、担々麺。そういえば担々麺、担々麺、そういえば先月やったね。やりましたね。やったね。ありがとうございます。おかげさまで、先月のですね、担々麺取材させていただいて、うん、皆さん、視聴者皆さんありがとうございます。ありがとうございます。なんと YouTube、うん、再生回数3万回いきました。なわけねえだろ。なわけねえだろ。なわけねえだろ。ちょっと遅れちゃった。言ってねえから、言ってねえから、言ってねえから。あれ、なんか飛んできたの。ちなみに、はい、今担々麺の話出たんで、はい、ほら半額になるって話したじゃないですか。しましたね。あれ、ちなみにどれぐらいの人が来たのかな。それも数えました。数えてもらった、はい、うん。20件弱、うん、20件弱弱ということで。いやいや、ありがとうございます。ありがとうございます。皆さん、皆さん見ていただき、3万件の中の20件、3万件の20件ありがとうございます。本当に皆さん、本当にありがとうございました。ありがとうございました。またうちらもね、いろいろと情報を伝えていきますので、これからもよろしくお願いします。皆さんのお得になる情報もね、ですね、ぜひやっていきたいですね、思いますね、うん。ということで今日、あ、そういえば、はい、そう思い出しました、すいません。何、そういえば先月、あ、そう、先月の、先月、あれ終わった後終わった後ですね。終わったとかい、メールもらったということで。でも数ある中のメールの中で、なんと今月2件めでたいことがあります。めでたいこと、めでたいことがあります。何かな、何だろう、何だろう、何だろうって、みんなも見てるから知ってると思いますけど。そのうちの、じゃあまず一つ、じゃあご紹介したと思います、はい。じゃあちょっとちょっとメールをじゃあちょっと開かせていただいて。ちょっとお待ちくださいね。すいません、段取り不足で。なんか変なのが出てきたらやだな。大丈夫、読まないから。それは読まないから。ちょっと待ってね。あ、やばい、こっちか、こっちだな。あ、これでしたね。はい、じゃあね、いきますか。はい、じゃあまずこれお願いします、はい。ペンネームはこれですね、下ですね。じゃあ改めましてね、メールすいません、ありがとうございます。本当に本当ありがとうございます。はい、なるさんから、先日のTease4さんへの変異を待ち聞きました。ありがとうございます。今までのTease4さんの歌の中で一番素敵でした。いや、ありがとうございます。いや嬉しいですね。どんどん番組らしくなってきて、これからの放送がさらに楽しみです。はい、ところで次回の放送6月12日なんですが、まあ、これ今日のですね、はい、実はその日は息子ソラの3歳のお誕生日なんです。おめでとうございます。ございます。今日ですよね。まさしく今日。お誕生日ソングリクエストしちゃってもいいですか。よろしくお願いします。やりましょう、やりましょう。よろしいですよ、やりますよ。ぜひぜひやりましょう。リクエスト何でもやります。やれるんだったら。やれる限りね。やれる限り。英語の歌勘弁してくださいね。じゃあハッピーバースデーということで、じゃあしまず、ね、オープニングはハッピーバースデーで、うん、ね、ソラ君のためにやりましょうか。ちょっとギターを、じゃあすいません、ちょっと段取りがありますね。ちょっと少々お待ちをっていう感じで、はい、すいません。はい、どうも。じゃあそれでは、大丈夫ですか、うん、ナルさんメッセージいただきまして、息子ソラ君のハッピーバースデー、心を込めてティーズ4いきましょうか。よろしくお願いします。はい、じゃあいきますよ、いきます。ワン、ツー、スリー、ハッピーバースデー。おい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 。もうソラ君びっくりしちゃったの今。
めっちゃ痛いんですけど今の。ちゃんとちゃんとやろうよ、ちゃんと。折ってきた、折ってきてないよ、ちゃんとやろうよ。折ってきた、なんか今腰が出てる、腰が出てます、腰が出てます。ナルさんすいません、ちょっともうちょっと緊張気味ってことでね。はい、そうですね、申し訳ないね。あ、声出ました。じゃあいい、ちゃんと声合わせる。OK です。OK です。OKOK。じゃあ改めましてってことで、今日アキちゃんめっちゃ言ったでしょ今本気で。結構俺今とりあえずスリッパ持ってないからね、はい、本当にやんないでよ。じゃあ行きましょうか。じゃあ本日6月12日、なるさんの息子さんそらくんが誕生日ということで、本当にあの心を込めてハッピーバースデー歌わさせていただきたいと思います。じゃあ聴いてください。ワン、ツー、スリー。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sora君. Happy birthday to you. おめでとうございます。トラくん、おめでとう。見てるかな、おいちゃん。痛いよ頭。この後も見ててね。ありがとうございます、はい、ありがとうございます。でまた今後もね、いろいろメッセージねいただけるとありがたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。あのメールは慣れると思うんですけど、引き続きまたこちらのメールアドレスまでいただければ嬉しいと思います。皆さんのおかげで、番組成り立ってます。ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。で、今日ですね、前回に、担々麺、うん、で今回は、うん、T's4 in 御開帳ということで善光寺行ってまいりました。行ってきましたね。行ってきました。お疲れ様でした。行ってきました。その VTR を、見ていただければと思いますので、皆さん、約17分ぐらいあります。20分弱です ね, ですね、ありますけど、うん、番組変えずに、ですね、今変えずにこのまま見ていただければと思います。はい、信州のいいところもねどんどん紹介していきたいと思いますので、うん、皆さんちょっとお付き合い願えればと思います。はい、うん、では兄さんお願いします。お願いします。今日というか今梅雨入りましたけど、蒸し暑いんだけどね。でもなんか沖縄じゃあ梅雨も明けたなんつってね、うん、言ってたけども、うん、なんか通常よりも11日早いっつってね、うん、じゃあ秋ちゃんの天気予報やっちゃう、ここでやっちゃいますか、なんちゃって天気予報週間何にも見てない天気予報。はい、いっちゃいますか。まずはどこの天気予報やりますか。まず上田だよね。まず上田、はい、明日は明日13日、うん、土曜日、うん、明日は晴れです。これあくまで、あくまで明日は晴れです。明日あの俺ちょっと会社でお花植えやらなきゃいけないんで、あくまで何も見てません。事前情報もなしです。何の情報もなしです。勝手に、うん、勝手な天気予報。明日ね会社でお花植えやるんです。パンジーいっぱい植えます。じゃあ14日日曜日どうでしょう。売る。はい、だからいいんだよ予想だから。14日も花火やるんで、うん、晴れ、あ晴れ、うん、オッケー。じゃ予報士でも何でもないんだけどね、うん、じゃああくまで、アキちゃん天気予報は土日に限るで大丈夫か。ちょっと待って、いいのよこれ。いいのよ、これがいいのよ。いらない、この情報いらない、いらない。あくまでうちでもそう頼らないからね、うん、そう適当な天気予報な、アキちゃん天気予報で日曜日はね雨は降らない。ざっくり言ったね。ざっくりだ、ざっくりと。あれさっきのスリッパなかったんだっけ。やったよね、バーンって。ようやく星が晴れますよ、もう。まあそういうことで、はい、じゃあ花植え頑張ってください。はい、はいはい、じゃあ準備ができる、準備が整いました。ありがとうございます、はい、じゃあ VTR 見ていただきましょう。おつみが入った。
の純子です。今日は全国の会場のね、明日で終わってしまいますので、年に1回のということで、このメンバーで今日は来ました。来たねー、いいですね。暑いんですけども、まだまだ先は長いです。見えますか、見えますかね、どうでしょう、見えますか。最高級多分 今ここからだと1時間ぐらい待つかな。出会いますかね。めっちゃ見てください、この人だけです。めっちゃすごいです。ものすごい人数です。もう一分まで頑張って並んでいきましょう。はい、はい、はいよ。うわー、これまだまだ、これが二王門です。二王門でいいのかな、わからないけど。さあ、ここから先がまだまだあります。見えてきた善光寺御開帳、これから先です。はい、ただいまの待ち時間約40分になりました。はい、最後尾が長くなってきております。最後尾が長くなってきております。8年程度横に広がって前へお進みください。何ですか。え、これ何でしたっけ。エコ柱です。エコ柱がちっちゃいの。エコ柱ご縁がありますね。7年にですね。そうです、そうです。7年間でご霊感ありますよね。はい、買いました。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあそれでは、無料で写真を撮って撮ってもらいましょう。行きましょう。無料写真がこちらです。はい、ポストカードご希望の方は無料撮影です。善光寺って言ってください。せーの、善光寺。確認します。はい、OK。 阿部ちゃん、はい、ありがとう。はい、じゃあ、しおちゃん行ってみようか。はい、
はい、じゃあ行きましょう。はい、じゃあちょっとインタビューしてみたいと思います。すみません、こんにちは。こんにちは。長野市の方ではない、はい、どちらからいらっしゃったんですか？新潟市。あ、新潟ですね。え、全校でご会長です。そうです。もう行かれました？もうずっと見てます。あ、本当ですか？もう触りましたか？ね、メインのね、はい、行く場所がある、ね、ちょっと長いんで、はいはい、触れなかったんです。三つか四つ、エコ橋があるんで、それはみんな見て、私触ってきたんですけど、そこはスムーズに触れました。かってそっちがありがたみがあるし、今そのために来られたんですか？今回、はい、それとあと長野に友達がいるんで、ご家族でよろしくお願いします。どうですか、長野県？前ね、5年半ぐらいの。あ、そうなんですね。来年はだいぶほら東京オリンピック以降になっちゃったでしょ。そうですね、本当にこれも綺麗になったんですね。非常に綺麗な街だな。前から綺麗なんで、新潟も私私もあの長岡住んでました。私たち長岡市にいます。長岡どこですか？長岡市の町？宮内。あ、宮内なんですか。はい、僕あの地蔵のあたりに、あの愛宕のあたりに。あ、なんとなく分かりました。あのニュー東京とパチがパチぐらいだそれ。ニューラッキー。ニューラッキー。そうそうそう。ニューラッキー。すげえ。すみません、ローカルでした。ごめんなさい。買ってるサイトだけ撮ってもいい？はい。今日はどちらからいらしたんですか？私は松本。松本。私はこの長野のすぐそこなんです。松本どちらですか？新大の近く。新大生。はい。あの僕昔名鳥羽に住んでました。あの何十年前の先輩です。あ、大先輩です。何学部なんですか？理学部です。理学部、さすが。じゃあご会長初めてで。はい、そうです。何県出身ですか？岐阜県です。岐阜県で、はい、課長聞いてください。どこ出身ですか？栃木出身で、はい、教育学部です。あ、そうなんですか。教育で。じゃあ今日はあのビールシールドのつまみにちゃんと餃子も持って。そうですね。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続いてインタビューしてみます。で先ほど交渉したんですけど、実は、こちら先ほど V に流れたと思うんですけど、作業ですか？あ、こちらです。こんにちは。名前聞いちゃいないですか？大丈夫ですよ。大丈夫です。じゃあこれいつからやられてるんですか？そのご会長。5月の、はい、そっちに感染したのは5月の14日なんですけど、はいはい、その前に1ヶ月間ここに滞在して、いろんな人に来てもらって、はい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 、たまたま来たカップルに、これ輪ゴムなんですよ。あ、輪ゴムなんですか？輪ゴム。ほんとだ。ゴムだ。ゴムです、これ。ゴム入りですか？あ、すごい。ありがとうございます。ちょっとね、だんだん劣化してきてるので、あんまり激しさがると消えるかもしれないですけど。もともと、長野の方ではない？長野の駒ヶ根市っていうところですね。あ、そうなんですね。こういうの専属でやられてる？専属っていうか、まあ、そう、作家としていろんなところでやってるんですけど。有名な方じゃないですか？いや、有名じゃないですか。いや、ありがとうございます。じゃあご会長のこれは触ってないですか、期間中は？一応触ってきましたね。そうですか。作業の1ヶ月滞在してる。そうですね、行きました。じゃあこの1ヶ月終わったらまた違うところに作品っていうか、まあ、そう、あんまり関係なく並行して。いや、もしあれ私ここすごいいいところだなと思って、さっきからずっとスタンバイしてたんですけど、この後また作業やられるということで、はい、すいません、作業中に。
ぜひ上田市に。何か聞きたいことは。ぜひ見に来てください。ありがとうございます。これ丸ナス。え、丸ナス。丸ナスを取材させてください。はい、丸ナスが1個と。丸ナス。こちらでお食べですか。はい。丸ナスが1個と。丸ナス。キノコミックス。はい。そう、キノコミックス一つ。今一番好きな丸ナス。はい。キノコミックス。はい。野沢菜二つ。え、いくら？はい、4つですね。720円です。はい、じゃあ座ってお食べください。はい、でも100円ちょうだい。はい。じゃあちょうどいただきます。はい、180円。これが天狗蜜ですね。はい、お好きなの。丸ナス。はい、すみません。丸ナス、はい、ありがとう。あとで座らせてください。どこで食べるの？あそこです。はい。え、それ、シュウさんの方は何？野沢菜。それかぼちゃ？丸ナスだった。丸ナス。で、シュウちゃんは？野沢菜です。野沢菜。はい。で、アキちゃんが？キノコミックス。おいしい。おいしい。これ甘い味噌味。で、トシ君のやつが？野沢菜。同じです。同じです。食べれない。ここは試飲が無料ということで、はい、ということで入ってみたいと思います。ここ綺麗だよ、このちょっと先取る、どうぞちょっと取って、お、すごい、いい感じですね、雰囲気が、ね、どうぞ行ってみてください。行きましょうか。純米大吟醸 50% セット試飲します、はい、ちょっと待ってね、はい、油でとてもいいですね、はい、ありがとう、甘みもあって水が強いですね、美味しい、美味しい、美味しいね。こちらは大吟醸、うん、フルーティー使いかな、タイプが違います、うん、どちらかというとキレのあるタイプのお酒だと思いますね、うん、どうぞ召し上がって、すごい純米じゃないってことですね、そうです、すごい美味しい、はい、うん、こうキレのある飲み応えのあるタイプ、すごい、はい、やべ、これは飲んじゃう、大吟醸、うん、どうぞ、カメラマンさんお次しますね、はい、どうぞ、これからどんどん手元が触れてるからね、乾杯、みんな、はい、乾杯。こっちはね、こう、なんお前ね、僕が働いてたところで、西野門さん使ってて、でも今の人もね、僕の女子知ってた、はい、お買い上げ、はい、お買い上げいただきました、はい、ありがとうございます、お買い上げいただきました、山田さんの本店で三脚の足が、はい、お願いします、超混んでる、これだね、有名な はい、はい、それでは、岩井町のね、ちゃんと行ってきまして、もうじきお昼になります、
お腹も空いたのでそこの地村屋さんで焼きそば美味しいということで行きたいと思います。地村屋さん、じゃあ入ってください。はい、すごいね。はい、で全校寺ラベルですごいね。じゃあ乾杯しましょう。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。行ってまいりました、はい。まあ、いろいろちょっと VTR 見ながら突っ込みたかったところもあるんですけど、うん、何点か質問していいかな。はい、あのアキちゃんさ、なんか どこでもいるよね。てか実はあれナンパしてたよ。実は微妙にね。いや女の子でちょっとはしゃいじゃってね。ね、すごいと思う。なんかいいネタにできると思ったらここ入れたんだけど。でもあの嘘はついてないから。はい、でもたまたまね、ニュース見てね、ほら人いっぱいいるなっていうのを知ってたじゃないですか。でも実際行ってみて本当にいっぱいいるんだなっていう。ね、一応あの、まあ、新聞にも載ってましたけど、707万人、700万人ね、700万人ということで、うん、すごいよね。うん、上田市の人口が13万人か、20万人いかない、18、16ぐらいか。なので計算して何倍か間違えるよ、はい、計算が弱いってことじゃないと思うすぐ出ないからっていうことなんですけど、はい、まあ本当に31日が最終日で、はい、うちら30日行って、はい、まあ、本当に楽しい一日で、うん、もう楽しかったですね。あの、うん、本当に地元堪能したっていう感じがすごいあって、うんうん、まあ、7年に一度だからね。一度、うん、あ、そういえばあの持ってくるの忘れちゃったけど、なんだっけ、御柱じゃねえ、御柱すまなかった、ごめんごめん、はい、いきます、ごめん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 や、いや、あのエコー柱の、あ、何、お守りっていうのかな、なんつうのあれは、エコー柱のだから一番ミニチュアでしょ、ミニチュア版ね、うちらね買ってきたんだけど、ね、持ってくればよかった ね忘れちゃったんだけど、こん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 ぐらい、うん、本当にもろ、そうですね、まさしくエコー柱ね、エコー柱あれはすごいいいと思いますので、うん、またちょっとね、この VTR 見てみる皆さん、ちょっとまた7年後なんですけど、7年後ぜひ、うん、ね、
そうですね。うちらも7年後もしこれまだね、うん、やってられたら、やってられたら、やってられたら続けたくないですね。続けたいね。まああとはね、まあ、今回の御柱ちょっと御柱じゃないから。御柱じゃないから。御柱じゃないから。もういいからね、もういいから、もういいから。あのエコ柱。これ超天然だからね。天然だからね。なんだっけ、おかちおか。いい音したな。まあ、ちょっと上田じゃないけど、またこれを元にね、あの上田にまたゆかりのある情報も皆さんにお届けしていけたらなと。そうですね。計画はしておりますので。はい、うん、まあ計画はしてますんで、はい、まあ一応ここで来月なんですけどね。善光寺は。基本的に、まあ、ちょっとすいません、ちょ、うんちくはできないんですけど、善光寺と別上田にある別所館、別所別所温泉、別所別所温泉にあります。じゃ分かりました。じゃあ俺がお願いします。俺が説明します。あのしっかりして別所観光じゃない、しっかりして、はい、あの善光寺さんとあの別所温泉にありますあの北麦観音さんがあのワンセットっていうのかな、別所観音って何だ、あのよく、まあ、知ってる方は知ってると思いますけども、あの北向観音さんはあのなんだ善光寺さんの方を向いていると、うん、で善光寺さんは北向観音の方を向いていると、うんうんうん、南観音ね、うん、ね、っていうことで要はワンセットみたいな感じで、ね、結構そういうふうに言われてますんで、まあ、そういうとこですよね。はい、ね、アキちゃんが言いたいところはね、うん、まあ、セットでお参りしなさいっていうのは、まあ、あのきちんとね前回私もちょっと言ってきたんですけど書いてあったので、うん、まあ、そこら辺も取材できたらなと思いますので、はい、あの最後にありましたけど皆さんに幸あれということで、そうですね、来月も交互期待ということで、はい、うん、まあ、来月も一応決まってまして、うん、7月第7月の第2金曜日、いつだっけな、ちゃんとそこはちゃんと調べておこうね。また後で打ち合いますけど、それまでには間に合わせて流したいと思いますので、またよろしくお願いします。じゃあ7月10日ということで、うん、はい、します。ちょっと一ついかな、さっき あの V ね、俺も、まあ、何回か見ましたけども、あの中であの酒屋さんあったじゃないですか、西の門、西の門、西の門、あの時あきちゃんなんかね買われてましたけど、あれはお酒買ったんですか。お酒です。でもあのお酒みんな飲んだんだけどね、美味しかったですよね。美味しかった、うん、で一番、まあ、値段のこと言っていいか分かんないですけど、一番安いのが2000円2000円ぐらい、まあ安いのはいくらでも、まあまあ、うん、でもあれあれでしょ、大きくないでしょ、あの720円、ね、でもね高いよね、まあでもでもあの試飲させてもらったんですけど、その2000円ぐらいのクラスから最高があの1万円っていうのを飲ませていただいたんですけど、だんだん美味しくなってくるんですね、うん、あのその係の方が上手で、まあ本当にこう飲ませていただいて、たまにこうおつまみいただいてっていう、 あったね、うん、あったね、それがまた、そのでも皆さん飲みました、 お味噌汁、うん、飲みました、あの味噌汁うまかったんですよね、うん、トシ君飲んでない、うん、残念残念だね、それはね、飲んでないもん、多分あれは御開帳だからやってるわけじゃないんですよね、出てない、ずっと普段もやってると思いますんで、もしあの、ね、見てる方はもし、ね、興味あったらぜひ行ってねいただきたいと思います。はい、うん、よろしくお願いします。そんな感じですごい楽しかった一日で、ビーズ4もちょっと皆さん多分誰っていう人もいたかもしれない、あ、1人ね、そうだね、1人あの紹介、ここに2人、うん、紹介できなかった人もいますので、だ1人あの VTR 見てもらって、あのビールをものすごく美味しそうに飲んでた方、あのね、シュウさんってあのトシが呼んでましたけども、私シュウちゃん、ちゃんの方で、ちゃんの方で、私あのシュウさんとシュウちゃんでダブルシュウ1ということで、あの結構そういう感じでやってますやってますやってます、そう、ね、たまたまね名前が同じだったということ で、ね、区別がをつけるに、はい、あともう一人実はいるんですけど、その人はもう謎の人物で、またいつかご紹介できたら、ま、ご紹介できたらと思いますね、はい、もうとてもダンディーな素敵なことですね、はい、ですね、まあそういうことで、ティズフォー行ってきました、うん、じゃあ、まあ来月も皆さん期待していただいてですね、何かあり追加伝えておくことある、情報なんかあったっけ、特にないですって、じゃあ流れかな、大丈夫かな、うん、今用意したよね、
ということで、あきちゃんのダブル天気予報、適当天気予報行ってみようか。やるんだ。そこいいよくね。すいません。はい。じゃあ、一応それ休憩に入りたいと思います。またこの後、休憩じゃないか、メッセージ、お伝えしますので、ちょっと一旦、一曲、お願いします。これでメッセージいただいてます。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、本当にこういうメールが本当に嬉しいです。ありがとうございます。じゃあ、はい、紹介しましょう。はい、じゃあ今日いただいたメールです。はい、こんばんは。神奈川県から仕事しながら見ています。
ありがとうございます。あ、ごめんなさい、ラジオネーム箱根のタクシードライバーさん、ありがとうございます。担々麺を食べに行きたかったのですが、行く暇がなかったので地元で食べてました。さすがにちょっと肩が辛いからね。うまくなかったです。マジっすか。それを言っちゃうんだね。言っちゃうんだね。店の名前出してないから。はい、じゃあ行きます。善光寺ってあんなに人来ていたんですね。機会があったら長野に担々麺と善光寺、長野電鉄に乗りたいです。ぜひ来てください、ぜひ来てください。最後まで楽しみに聞いています。ありがとうございます。ありがとうございます。なんかさっきのね、いろいろと、あきちゃんお前どこにでもいるなって言ってるんですけど、すいません、箱根タクシードライバーさん、私実家小田原なんです。そこにもいたの。いました。どこにでもいるね、本当にね。すごいね、すごいな。はい、ありがとうございます。本当に本当ありがとうございます。はい、それでですね、そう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 、前回ちょっと皆さんメールいただいた、そう、前半一番最初に私紹介しまして、今日2つおめでたいことがあると言いました。まあその1つはね、先ほどハッピーバースデーを歌いました、そらくんね、誕生日本当に3歳おめでとうございます。おめでとうございます。でそのもう1つ、もう1つをじゃあメッセージいただきましたんで紹介したと思います。はい、はいはい、じゃあお願いします。アクションお願いします。はい、はい、ラジオネーム、じゃあ先週いただいたのんちゃん、のんちゃんさん、ありがとうございます。はい、はい、先週じゃない、先月だ、ごめんなさい、先月、先月、毎週やってねえや。はい、待ちつたみました、ありがとうございます。はい、食レポから編集までかなり凝っててびっくりしました。チーズ4進化してますね。ありがとうございます。本当にありがとうございます。本当に皆さんおかげです。ありがとうございます。歌もアレンジがまたすごくかっこよかったです。ありがとうございます。これうちらが入れてる言葉じゃないですからね。はい、はいはい、6月は何を歌うのかな。個人的には6月に結婚記念日なので、私の思い出のブライダルソング、小袋の永遠に共にを歌ってもらえたら嬉しいです。これからも番組に楽しみにしています。ありがとうございます。ありがとうございます。でも結婚記念の月ということで、はい、おめでとうございます。ジュンブライド、はい、おめでとうございます。すごいね、ジュンブライドって本当にジュンブライドじゃんね。いや、そのまんまじゃねえかよ。そのまんまじゃねえかよ。ひねりも何もねえじゃねえ。ひねりも何もねえ。ひねりも何もねえんだけど、ブライドだよね、うん、ね。でもなんだろう、そのね、男側からするとあんまりそういう感覚ないじゃないですか。ないない、ね、ある、そのジュン、ジュンブライドっていう感覚があるさ。アキちゃん何月結婚、あれ独身今。謎の男でいいんだよね。4月、4月4月、はい、シュウちゃんは、俺な、あ、俺も4月だ。あ、そうだ、俺も4月だ。おめでとうございます。でお前は、お前は言わないの。お前は言わないの。自分はね、9月。あ、はい、はい、以上。なんだね。何もねえのか。オチがない、オチがない。なんか考えたな、いろいろと。まあ、はい、そういうことで。ジュンブライドね、素敵ですね。なるさん、ありがとうございます、メッセージ。ありがとうございます。なるさんじゃない、のんちゃん。のんちゃん。すいません、まあ、散々間違えまして。本当ありがとうございます。でも本当に結婚記念ということでね、本当にメッセージいただきまして、今回ね、私たち、この小袋さんの、永遠に共に、結構練習させていただきました、はい、なので、まあ、頑張って ね、 ですね、心、本当にそれこそ、ね、はい、先ほどのハッピーバースデーもそうですけども、はい、この曲も、はい、せっかくメッセージいただきましたんで、はい、心を込めて、はい、やりましょう、やりましょうね、はい、前振りじゃないの、ね、すごいです、本当にメッセージいただいてね、曲やるの初めてなので、スリッパ持ってないです、はいはい、でも本当にありがたいことなので、ぜひね、また今後もいろいろなんかありましたらメッセージいただけるととてもありがたいと思います。また出ると思いますのでお願いします。じゃあそれでは、はい、じゃあ聞いていただきましょう。はい、小袋さんで、永遠に共に。とても穏やかなのはこの日を迎えられた意味を何よりも尊く感じ
ているから特別なことなど何もない、ただいつもより少しちゃんとした服を着てるだけ、君はとても綺麗だよ。何かといつも忙しく、まだまだ思い出は多くないけど、やっとここから踏み出せる未来、始まりの鐘が今この街に響き渡る。歩き共に探し、共に笑い、共に誓い、共に感じ、共に選び、共に泣き、共に背負い、共に抱き、共に迷い、共に気づき、共に理解、そんな日々を描きながら、何気ない瞬間を今日からはかけがえのない瞬間に共に歩き、共に探し、共に笑い、共に誓い、共に感じ、共に選び、共に泣き、共に背負い、共に抱き、共に迷い、共に気づき、共に願い、ささやかな幸せが木漏れ日のように柔らかに降り注ぐ、そんな日々を描きながら、おめでとうございます。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。いや、おめでとうございますね。本当おめでとうございますね。はい、あ、すいません、すいません、ありがとうございます。またもし何かありましたら、皆さんすいません、ちょっとメールも一回いいですか。いただければ、今回初そうですメールで初リクエストをしましたので、いただきました。本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。またぜひ。いただければできる曲とできない曲もありますけどありますけども、まあ練習ね、できる限り精進をして頑張りていきたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。まあ残る放送時間も残りわずかとなりましたけど、うん、まあさっきも言いましたけど7月10日、はい、ね、来月は7月10日ですね、金曜日お送りしますので、また皆さん楽しみによろしくお願いします。ぜひ見ていただきたいと思います。ありがとうございます。いやちょっと緊張したんだけど。緊張したね。緊張したかなり緊張したね。すいません、メッセージいただいた誰さんでしたっけ。箱根のドライバーさん。そうじゃ、この、のんちゃん。のんちゃん。のんちゃん。すいません、本当に、ちょっと届いてるかどうかわかりませんが、精一杯歌わせていただきましたので。また、お願いします。ぜひともね、リクエストありましたら、またよろしくお願いします、本当に。じゃあ、ます。はい。それで、どうする、なんか、雑談する、しないしないしない、はい、しない、うん、大丈夫、はい、じゃあ本日はね大丈夫かな、はい、はい、じゃあ皆さん Tease4、今日ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあまた7月10日お会いしましょう。はい、ありがとうございました。じゃあまた、またバイバイ。社長引かないでください。